というわけで、源氏閣下は広告本土で風の巫女一味を迎え撃つおつもりだ。各師団に帰還命令が出ている。お前たちに辛い思いをさせたこの国からもようやく離れられるな。新クリスタル聖教国、アデハナの国フローエル。とても美しく、とても残酷な国でしたわ。この国、もう獲物いない。強く気高いもの、もういない。そうだな、姉妹三人で故郷エタルニアに帰ろうな。おやおや、隊長そっちのけで撤退の相談かい。聞けずてならんな、軍令違反だ。広告の伝令があったのに、隊長が盛り場に繰り出すからです。相変わらず冗談が通じない堅物だこと。で、聖騎士のジジイは何だって。各師団に撤退の命令が出ています。巫女を広告本土で迎え撃つおつもりかと。戦略な集中ね。今さら気づいても遅いんだよ。そうだ、本国から迎えが来るまでこの部屋でみんなで楽しく過ごそうじゃないの。おや、どちら様でございますか。私、風のクリスタルの巫女、アニエス・オブリージュと申します。おお、風の巫女様、しばらく見ぬ間にご立派になられて、よくぞおいでくださいました。あいにくオリビア様はお隠れになっております。そうですか。居場所とか何かお分かりでしょうか。いえ、時折頼りが届きますので、ご無事であるのは確かなのでしょうが、この国のいずこかにその程度しかわからないのが実情となっております。妹に触るな。それ以上近づけば上官といえど許さんぞ。おっかないねって、アルテミア、矢をつがえるなよ。メフィリアも、ここへで栄翔は始めんなって。その小瓶にも手を触れるな。静かに、そっとこちらに渡すのだ。はいはいはい、わかりました、わかりました。よくご存知で。ただし、後ろの面々を見たら仲間内で争ってるわけにもいかなくなるはずなんだがね。何？風の巫女、イデアも。ブラッドローズと組隊が集結している。何を始めようとしているのでしょう。さあどうする、折れてやるかい、それとも風の巫女一味と。ディローザ、戦いつまらない。イデアとの戦い、きっと楽しい。あらら、言ってくれちゃって。飛空艇来るまで戦い楽しむ。三姉妹楽しむ。アルテミア、勝手に出るな。やれやれですわ。
名乗り上げろ。しかし。どうぞどうぞ、かっこよく頼むぜ。エタルニア公国第三師団ブラッドローズ特務隊マイル。若いもんな。Thank you.
ルテミア、塞がれ。スレイマン様、私を守って。妹たちだ。さあ、国へ帰ろう。アルテミア、一体何を考えている？アルテミア、悪くない。3人で悔いのない戦いできた。特務隊、最後の戦い。メフィリア、お姉様、いい顔してた。確かにね。でもあいつは？ディローザ、不甲斐ない。口ばかり、魅力皆無。おいおいおい、ちょっとひどくないか？いっててててて。あ、飛空艇、本国からのお迎え。クリスタルの、ここもですか？待て、何かいるぞ。やっぱり魔物も復活しているのね。来るぞ。
してしまうのよ。わかりました。エアリー、準備できました。大体わかってるでしょうけど、改めて聞いておきたいことはある？アニエス、始めるわよ。準備はいい？ええ、始めましょう。大丈夫？ええ、もう慣れましたから。少し休んだらすぐに次の神殿へ向かいましょう。わかった。全員揃っているな。よし、始めよう。広告からの命令書が届いた。元帥閣下は広告本土での決戦を選ばれたようだ。ってことは、この地を捨てて撤退か。せっかくこれまで頑張ってきたのに、残念です。撤退を希望する兵は全て連れて行かねばならん。黒金の刃の兵だけではなく、もちろん剣派の兵もだ。バルバロッサ、野牛の砲台を全て外せ。弾丸も全て捨て、一人でも多く乗せるように。了解。この情報は必ず盾派に露呈するだろう。必ず追撃の軍が来ると思え。はい、わかりました。
傭兵の収容は完了しましたぞ。して機関兵は全部でどのくらいに？黒金の刃の兵が121名、剣派の兵が78名ほどです。4000名いる剣派の中でついてくるのを希望するのが80名未満とはな。開戦当初にいた黒金の刃2000の精鋭がわずか120名減ってしまったな。敵襲です。盾派の司令官グッドマン指揮する中央軍、その数およそ3万。副将としてシュタイナー、ノイヤー両参謀がそれぞれ1万の兵を率いている模様。合計5万、なんという大兵力。おそらく盾派の全軍をもっての追撃だろう。それにしても思ったよりも早かったな。よし、動ける黒金の刃を100名ほど借りていくぞ。一体何を？知れたこと、盾派のグッドマン司令殿に別れのご挨拶をな。500倍ですぞ。無謀です。何、混じりっけなしの黒金の刃の精鋭が100名、1対500ならば不可能であっても100対5万ならまだやりようはある。殲滅ではなく撤退のための時間稼ぎ、足止めぐらいならばな。バルバロッサ、私が戻るまでここの指揮を頼む。油断するな。私の弟子は木に里いからな。了解、お早いお戻りを。さあみんな、兵の登場を急がせろ。余計なものは全部置いていかせろよ。了解しました。風の巫女一味の敵襲です。こりゃこりゃ、本当にお弟子さんは木に里いですな。でようこそ風の巫女殿、そして元帥閣下のご令嬢殿、護衛の猛者たちもお元気で何より。しかしあいにく我々は引っ越しの真っ最中でな、十分なおもてなしもできんが、まあ思う存分楽しんでいってもらおうか。ギャッハッハッハ。エタルニア広告軍第一師団、黒金の刃、副団長ハイレディン・バルバロッサ、団長がお戻りになるまでのわずかな間お相手つかまつる。いざ。浅いですぞ、かすり傷です。
せはせんぞ。やらせは。撤退します。撤退。待たせたな、カダカ。これで終わりと思うてか。
潮時か。これよりブレイブの夢に書く。団地よ、兵の収容が終わりましたぜ。全員いただろうな。ええ、5万を相手に負傷した兵がたったの2名。まったく団長、あなたというお人は。敵は反撃など全く想定していなかったからな。攻撃する気配を見せたらすぐに引いてくれた。倒した敵もほとんどいない。文字通り敵を攪乱してきただけさ。恐ろしいことを実に涼しげに言いますな。今頃敵将は地団駄踏んでますぞ。さあ広告へ帰ろう。いいんですかい、お弟子さんに一言挨拶でもしてあげれば。言ったろ、私の弟子は木に悟い、必ず向こうで相まみえるさ。お二人とも早くしてください、敵長さんが言ってますよ。だはっは、わかったわかった、今行くぞ。見て、あのクリスタルの、ここもですか。待て、何かいるぞ。やっぱり魔物も復活しているのね。来るぞ。できました。大体わかる。アニエス、ええ、
解放は成功よ。アニエス、お疲れ様。エアリーのブローチはどうなっていますか？大丈夫、ちゃんと火の紋章が点灯したわ。そう、よかった。アニエス、大丈夫？もう慣れましたから。少し休んだらすぐに次の神殿へ向かいましょう。わかった。